終わったわ。何もかも。私。なぜこうなったか分かっていますね。すみません。このままだと、あなたは国家反逆罪に問われることになります。バラ色の人生のはずが。お前のせいで人生が狂ったぜ。個人的な興味のようですね。私にも気づかないほど動揺してしまって。お父さんじゃないんだ。びっくり。すみません。でも静香さんはその先生と恋人？違う違う。けどそのストレス解消っていうか。こういうことはもうダメだよ。はい、申し訳ありませんでした。これは？置いたものですよね。うんうん。違う、もっと小さいし、カメラじゃなくて盗聴器だし。はい、それでお願いします。先生に限ってそんなことはございませんから。先生、お電話です。その、あの方が。はい。偉くなると足元がおろそかだぞ、柏木。今さらあなたが苔にされたままでは終わらんぞ。無駄な悪あがきだ、亡霊め。